トマス、ゴルゴンを倒した者がいる方角はそっちで合ってるな。はい、こちらで大丈夫です。このまま向かえば目的地にたどり着けます。そうか。やれやれ、幹部の俺を持ち場からわざわざ動かしてまで行かせるなんて、相当も人使いが荒いな。中堅くらいの奴ら複数向かわせれば済む話ではないのか？バカなのか？あとお前ら今言ったこと絶対に相当に作るなよ。いや、いませんって。まあ、あのお方の命令なんで仕方ないですよ。きっと何か考えがあるんですよ。まあ、この際どうでもいいが、この俺を向かわせるとはよほど重要な任務ってことなのか。それなりに気を引き締めていった方が良さそうだな。はい、その通りですね。さて、どう叩き潰すか。こいつらから色々話を聞けたし、そろそろ行きましょう。聞いた感じだとまだまだ敵がいそうだな。今後も気を引き締めないとな。いつになったら私たちは解放されるんです？それは知らん。ビエン。それじゃあ、組織との戦いに備えて色々準備しておかないとね。そういえば思ったけど、私たち未だにダイヤ持ってないわね。ああ、そういえばそうだな。まったく、この先ダイヤ取っておかないとチワワにも勝てないぞ。チワワ相手にダイヤはやりすぎだ。さて、防具壊れちゃったし新しく作らないといけないわね。今までの戦いで酷使してきたから、次はできるだけ長持ちさせないとな。それじゃあ、ダイヤのために採掘行きますか。何気ちゃんと洞窟行くの今回が初めてだな。今まで組織やらなんちゃらでなかなか行く機会がなかったしね。おっと、なんか向かってきてるぞ。雑魚妖精に用はないわ。邪魔するならこのまま退治するまでよ。地味に全身エンチャントされてたな。こっちもそうできれば楽なのに。さて、邪魔者は片付いたし先に進みましょう。あ、こんなところに武装ゾンビが。こいつは攻撃や防御面などは厄介だけど、スピードはそんなでもないから特に苦労はしないわね。逆に複数に混じって来られると結構厄介そうではあるけどな。なかなかダイヤ見つからないわね。飽きたしもう帰ろうかしら。はいよ、ダイヤ見つけるんじゃなかったのか。だってお日様に当たれない上にこんなん。ここは？おお、鉱石などがたくさんあるな。この青い光ってる鉱石。ちょっと、妙なところで待ち構えてんじゃないわよ。緑なのはエメラルドだけにしてよね。クリーパーのアイデンティティが一つ消えるわ。てかあれ？こいつ来ないわね。だったら都合がいいわ。ブロックに隠れると爆発しないから、このまま一方的にボコボコ。わっちゃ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 ー。体が燃えたー。燃えた？ちげえよ。早く水バケツで消火し、そう持ってきてねー。まったく、なんであんなところに穴が開いてんのよ。ここに来た時に一回見ただろ。はぁ、火が消えない。おい霊夢、あれ見ろ。はぁ、今度は何？って、今向こうにダイヤ見えなかった？確かにあったな。しかも他にもいろいろとな。え？何ここ？鉱石がたくさんあるんだけど。今後も財産と書いて鉱石よな。売る気満々じゃねえか。うるさいわね。私は賽銭箱取られて今は無一文なのよ。てかこれ何なのかしら。おお、ヘカーティアが出てきたな。いやらしすらずり違いだそれ。ふふふ、まさかこんなにすぐに見つかるなんて。最高の場所じゃないの。全部でいくらになるのかしら。売るつもりならせめて今回の件を済ませてからにしとけよ。わかってるって。ちょっと待って、なんかヤバそうな穴が開いてんだけど。なんだこれ。そばに岩盤もあるけど、もしかしてこれ岩盤の底突き抜けてんのか。え、本当に突き抜けてる？実は透明何かがあって落ちないとか。そんなものはなかったな。これサバイバルで奈落の底へ落ちたが達成できるな。する必要ないだろ。そしたら全土不確定じゃないの。まあ、間違っても落ちないようにひとまず塞いでおきましょう。あれ、なんか見慣れないものがあるわね。もしかして宝箱？まさかロジャーさんが残した大砲が。ラッセルじゃねえよここは。なんかダイヤツルハシっぽいのが入ってたわね。足かな。ツルハシにしては攻撃力が高いな。まあいいわ、使えそうな感じがするし、もらっていくわ。代わりにいらないやつは置いていくわ。扱いがゴミ箱。結構集めたわね。インベントリもかなり埋まってるわね。そろそろ引き返すか？いや、途中で気になるところを見つけたのよ。例えばこのブロック。ん？なんか普通の石とは違う感じだな。石ちゃんは石。あれ？この奥にあるブロックってまさか。おいマジか、あいついるじゃねえか。てかおい、こっち来たぞ。ちょ、何あれ？いかにも強そうだったんだけど。あいつはマジで強え。暴言だ。暴言？てか知ってるのあんた。ああ、簡単に説明するとあいつは目が見えない代わりに音を頼りに追跡してくる怪物だ。その強さはウィザーをもう上回るほどだ。バカなんじゃねえか。てかおい霊夢、何やってんだ？うおえ？確認しようとしたら目の前にいたんだけど。はぁ、だったらもうこのまま戦うしかないわ。ちょっと待って、何このダメージ。防具ゲージマックスなのにこれはヤバいじゃないか。ヤバいわよ。もう大物のセリッパくんな。てか待った、なんか思ってたよりも弱くね。私今結構ヤバいんだけど。こいつ本来 HP500 ぐらいあったはずなんだけど、なんで150なんだ。多分これ偽物なんじゃね。というか本物そんな強いのかよ。それよりも見て、もうすぐで倒れるわ。おおすげえ。倒れた。黙らっしゃい。はぁ、やってくれたわねあいつ。このまま黙って引き返すわけにはいかないわ。2分で8回倒してやるわ。1回倒したら終わりだし、2分でそれは無理だろ。
よし、いたわね。弓でおびき寄せるわよ。そしてあの穴はさすがのあいつも通り抜けられないでしょ。残り体力もわずかだし、あとはあいつの攻撃を食らわなければ OK よ。さあ、どこからでもかかって。ちょっと待って、こいつ俺もいたけども。ここで恥ずかしめを受けるくらいならいっそのこと殺せ。もうなっとるがな。まあ次はさすがに倒せたけどね。ふう、まさか当たり判定がガバガバだったのは驚いたわ。本家のやつだったらもっと悲惨なことになってただろうな。さて、ここがオーデンの巣窟ね。おい、かしこの中。そしてなんでこんなところにウサギがいるんだろう。同居してたのかな。お、これはスカルクセンサーじゃないか。なんだそれは。周囲の物音を感知して反応するブロックだよ。でも反応してないじゃない。まあ、さっきのオーデンを見た感じ多分これもパチモンだな。ここの収穫は多分なしだな。少し奥を見たら謎の部屋があったんだけど。この部屋は、なんだ？どうした？何もわからん。びっくりさせんな、ややこしいわ。なんだ、チェストからじゃないの、つまらないわね。溶鉱炉くらいしか使えそうなものないじゃないの。一応それは持って帰るんだな。さて、あらかた取り尽くしたし戻ってきました。だいぶ長く潜ってたな。今後のマネーちゃんたちを置いていくわけにはいかないしね。ちゃん付けやめー。でも武器や防具として使ったりするから今よりかは減るだろうな。泣きそう。泣くな。いやちょっと待って、溶鉱炉設置した途端に村人が入ってきたんだけど。不法侵入じゃねえか。ちょっとあんた、何勝手に入ってきてんのよ。あ、すみません、私、ここ37年無職だった上にベッドも他の村人に取られて12年も寝てないんです。何者ですかあなた。すみません、そんなわけでしばらくここにいさせてください。おい、勝手に決めんな。終わった後村の報酬を倍にしますので。じゃあいいわよ、居候を許可するわ。よろしいだろお前、金絡むと IQ 下がるのかよ。現金なところはいかにも霊夢らしいな。お前も人のこと言えないからな。ちょっと樽の方は特に使う機会ないから村人の職に使うわ。そしてあなたたち、気分はどう？おかげさまで気分最悪です。まあ、村を襲撃したんだから多少の罰は受けてもらわないとな。おや？そういえばゴーレムの数がかなり増えているな。言われてみればそうだな。生産工場でもあるのかと思っちまうぜ。というか今変な声聞こえなかったか？なんかマリサの喘ぎ声みたいだったわね。はった押すぞ。というか何かいるのか？明らかに鉄っぽい声だったな。あれ？もしかしてこいつ？あ、こいつ前に見たことあるわ。でゴーレムと戦い始めたぞ。怪獣扱いされててさ。そしてそのまま袋叩きにされて枝ぶつね。まあこればかりは多勢に無勢だったからな。参加したゴーレムは鉄とキノコと粘土か。結構バリエーション豊富だな。豊富な。さて、矢を大量にもらって出かける準備を済ませましょう。この先どんな敵が来るのか全く予想がつかないからな。弓矢とかもしっかり整えないとな。前みたいなリスキル地獄はもうごめんだしね。それじゃあ村人さんありがとう。お礼として敵に襲われないよう塞いでおいてあげるわ。やってることがただの監禁じゃねえか。え、なんか村が襲われてね。おい、あれ略奪者じゃないか。マジだったら被害が大きくなる前、ただ邪魔だー。これは草。あ、でもゴーレムが手助けに来てくれたぞ。でも体力はたったの6か。さあ、こうか。散々な言いようだなお前は。ごめん。今回に関しては星と同意見だわ。助ける相手間違えたなゴーレム。はぁ、それにしても面倒な奴らね。く、草が邪魔でまともに戦えない。マジで草。黙れ。というか旗持ちを直接倒したらやばい。また襲撃が起きたら本当に面倒だからね。ということでアイアンゴーレムに倒してもらったわ。あとはあの青パジャマ野郎だけだな。パジャマに見えるんかあれ。まあでも敵である以上どのみち倒すけどね。さあ、これで全て片付いたわね。あれ、でもこいつらなんでピンポイントでこの村を襲ってきたんだ。確かに。あ、まさか。ちょっとあんたたち、さっき他の略奪者が来たんだけど、あんたたちが呼んだの？いやいやいや、あれはさすがに知らない。おそらく何も知らない別の部隊だ。どうやらこいつらとは別行動してた奴らっぽいな。あ、しまった。あいつらから組織のことについて聞くの忘れてたわ。おいマジか、倒しちゃったぞ。むむ。やはり倒されてしまったか。あの程度の戦力じゃ今の私を倒すことはできないわよ。お前は確かに強いが、その程度では組織の幹部には勝てぬ。一般兵を無双した程度でかなうはずがない。そう？だったらもし私が幹部を倒した暁にはその証拠を持ってきてあげるわ。おう、その意気だ霊夢。漢字間違っとるわ。さて、そろそろダイヤ剣とかを作っておきましょう。鉄とかだとさすがにかなわないレベルが来るかもしれないし。まあ、準備は大切だな。それじゃあ、今度こそ出発の時よ。確か北東方面はこの海を渡るんだったな。海越えなきゃいけないのはかなり面倒だけど、広さ的に絶対避けられない領域なのよね。さあ、行くわよ。出航だー。いやー、本格的に海へ出たな。拠点がどんどん遠ざかっていくな。あと霊夢下半身どうしたんだ。なんだか知らないけどこうなってたのよ。海にでも沈んだのか。それだとボート貫通してんじゃねえか。うわ、何あれヤバそうなのがいるんだけど。陸以外にもいろんな奴らがいるな。どうやら海なら安全ってわけでもなさそうだな。しっかり注意しておきましょう。というか今思ったんだけど、星はどうして組織の連中に目をつけられたの？心当たりがないな。そうか。ならお前普段何かやってたりするのか？最近あんまやってないけど俺は一応データパックとか作ってたりしてるんだよね。それで武器とか作ったり敵を改造したり世界を変えてみたり。絶対それじゃねえか。
そんなことができる奴がいるのなら奴らも何かしらの干渉してくるだろうな。多分それを利用するためにあんたを狙ったんだと思うわ。マジかよ。というかそれができるのならそのデータパックとやらで奴らを一網打尽にできないの？それができたらこんな苦労しませんよ。今は手元にないし作るための基盤も用意されてないんだ。奴らから取り返さないと野郎にもできないってことだ。なんだ使えないわね。よしよ。おい、そろそろ陸にたどり着くぞ。あらほんとね、思ったよりも早かったわ。ひとまずほぼ殺風景ゾーンは通過できたっぽいね。陸続きかと思ったらただの島だったんだけど。マジかよ、こんなところじゃ5年で餓死しちまうよ。長持ちしすぎだろ。さて、少し進んで別の島に来たらなんか変な奴がいるわね。なんだあや、なんか魔法の杖みたいなの持ってるな。しかも襲ってこないし、もしかしたら味方なのか。は？ちょっと待って、何なのシーサーペントって？シーサーペントって確か海洋にて細長く巨大な体を持つ未確認生物の故障だったような気がするな。よくわからないけどそういうやつまでこの世界にいるの？それよりもまずアイテムを回収しないと。あ、あったわ私の水死体。物騒な老言やめい。ひとまず襲ってきた犯人は見当たらないわね。勝ち逃げされたのは尺だけどとっとと先に進みましょう。ちょっと待って、なんか向こうにバカでかいやつがいるんですけど。いや嘘でしょ、あれがシーサーペントなの？なんか想像以上にでかかったな。びっくりしたじゃない、上がってきたのかと思ったわ。な、なぜこんなところに海王類が？ワンピースか。おいどうすんだこれ、このまま海に出ると間違いなくあいつの餌食になるぞ。しかも反対側には色違いの奴らがいるんだけど。どの個体がレアなのかな。この際どうでもいいわ。まったく、しょうがないわね。ここで徹底抗戦よ。おお、やる気だな霊夢。意味が変わるからやめて。さあ、さっきはよくもやってくれたわね。ここであんたらの海賊人生を終わらせてやるわ。人ではないし海賊でもないだろ。さて、あんまり弓撃ってると矢がなくなっちゃうし剣も活用していかないと。でも大丈夫か？あいつの攻撃確かワンパンだったはずだが。心配ないわ、海に入らなければあいつは攻撃だ。やかましいわ、鼓膜が破けるわ。バージンが女性をご所望。すいませんでした。ちょっと、陸にも上がれるなんて聞いてないわよ。というか目音漫才やってないで二人とも助けてよ。誰が夫婦だこら。こんなアホで下ネタ言うバカなんてありえないわ。よし、お前精神ダメージで死ぬのこれで2回目だぞ。それ以前にこっちもヤバいんだけど。はぁ、やっと海に戻っていったわ。でもさっきので半分近くまでは削れたな。は、さっき、別のやつも乗り込んできたんだけど。ちょっと、陸に上がってまで攻撃してくるなんてどんだけ殺意が高いの？何か恨みでもあるのこいつら？あ、もしかして霊夢の服装が赤いから興奮して向かってきてるかもしれない。どういうか。はぁ、そ、こっちに来るんじゃないわよ。陸地とかじゃコイキングやトサキントみたいに跳ね上がって、陸でも通用しそうな跳ね方だったな。おらおら、はぁ、やっと全部倒したわ。お疲れさん。なんか鱗みたいなアイテム落としたな。ほんとね、でも何に使うかわからないわね。でも何かの素材かもしれないし一応持っておきましょう。それにしてもだいぶ戦いに時間かかっていたな。おい、あの火力と身軽さには本当に参っちゃうわ。というかいつの間にかアイテム増えてないか。ちょくちょく略奪者が乱入してきたからついでに倒しておいたわ。どこにでもいるなあいつら。それじゃあ、またあいつらがやってくる前にこの島から出ましょう。あいつらがコカトリスに匹敵するほどのクソ野郎だってことが分かったしね。しかも周りに空想ペントの犠牲者が浮いてるな。犠牲者4か。まあ、あながち間違ってはいないが、しかもあいつら普通に他の魚も狙うんだな。これが弱肉強食。少し進んだらなんか変な船あったんだけど。海賊船か、や、どう見ても違うだろ。もっと大きくて黒っぽくて硬そうな感じじゃなかったっけ？霊夢さん。それ聞こえによってはまずいやつですよ。は？どういうこと？いや、今は気にしなくていい。なんか船にスポナーあったんだけど、しかも何かいるわね。あれ？パイレーツって日本語で海賊じゃなかった？は？海賊？ってことはこの船。マジで海賊船だったのかよ。ゴーイングメリー号もこんな感じだったかな。見上げるまでもなくあっちのが格上だ。てかそれサニー号じゃねえか。てかとっさに塞いじゃったけどこいつら強いのかしら？いや、無駄に正面から戦うよりもこうした方がかなり合理的だな。てか銃みたいなの持ってたけどこれ強いのかしら？まあ実際にドロップさせて使ってみないとわからないな。夢中になってたら結構アイテム取れたわ。でもかなり時間かかっちゃったわね。おそらくカップラーメンが出来上がるくらいの時間だな。時間感覚バグりすぎだ。伸びきってるわドアホ。荷物増えちゃったし防具も壊れちゃったし一旦引き返すわ。あのシーサーペントやらと交戦したのがかなり痛かったな。確かに時間の無駄。そこまで言う必要ないだろう。ソーリー、確かにあれは無駄。なんでお前も言うんだ。別にそうでしょ、本当のことだし。さて、もうすぐ目的の場所です。まったく、途中で道を間違えなければもう少し早く着いたのにな。はは、そうですね。ひとまず、今回はたった一匹の標的でいいのか？はい、ひとまず標的さえ始末できれば今回の任務は完了です。そうか、ならばすぐに終わらせるとしよう。お前たちも見つけ次第すぐに排除しろ。は。
はぁ、戻った頃には日が沈んじゃっているわね。クラブにでも行ってたん。この世界のどこにクラブなんてあるんだよ。まあ、距離が結構あったし単純に時間かかっちゃったからね。おお、懐かしきの拠点だ。50年前と変わらない。お前いくつだよ。てかまだ出てから1日も経ってないだろ。さて、ひとまず朝にして荷物を整理したら再出発よ。あ、なんだか知らないけどバニラの敵見ると安心する。シーサーペントみたいなやつ相手した後だとなおさら感じるな。これが、こい。お前は何を言ってるんだ？よし、それじゃあ、ある程度整理が済んだしそろそろ出かけましょう。整理？お前黙っとけ。あ、はい。は？なんだこや？見た感じボスバーっぽいな。ってことはこの辺りにボスがいるってこと？そういうことになるな。しかもバーの見た目が特殊だからおそらくかなり強いと思うぞ。まあ、あた厄介なのが来たわね。名前はアルカイックセンチネル？長すぎて覚えられんわ、意識飛びそうなんだけど。キャパ多すぎるだろ。ん？ちょっと待って、何かいるんだけど。見た感じ。まさか略奪者？また村を襲撃してきたのか。ひとまずこいつもとっちめて尋問しようぜ。少しでも多くの人が来たやん。なんなのこいつ？今まで戦ってきた略奪者と比べてこいつかなり。ふう、かなり危なかったが始末完了だ。おおマジか、略奪者でこんなに強いやつ今回が初めてじゃないか。ふう、雑魚だと思って油断したわ。あれは要警戒ね。しかも戦った様子あいつはボスではなかったな。あれでボスじゃないのか。あいつに他にもっとヤバいのいるの勘弁してほしいんだけど。ああ、あったわ私の死体。あいつの生け捕りは中止よ。ここで叩き潰すわ。でも気をつけろよ霊夢。ここで奴がまた来たら防具着てない今は間違いなく瞬殺だぞ。敵が、お前が、俺が、納得。おい。さて、どうやら大丈夫みたいね。それじゃあ第2ラウンドと行きましょう。さあ、どこからでもかかってきなさい。クリですか？冗談じゃないわよ、本当になった。いや待って、なんか奥にごついやついたんだけど。あ、さっき私を倒したやつもいる。ひとまずあんたは消させてもらうわ。てかなんだその武器。前に海賊を倒しまくった時に落としたアイテムよ。さて、もう行った。ちょっと待って何こいつ？しかも強。なんか愉快そうなやつが来たな。どこが？しかもあいつなんか回転してこなかった？現職回転寿司に勤めてたんかな？何を根拠にそれを言ってんだ？回転おバカさんが。はあ、また突っ込んでくるかもしれないから。こいつが霊のやつか？だとしたらあっけなかったな。いや嘘でしょ？あいつ攻撃力はそんなにだけどスピードと連続ヒットがエグいんだけど。こりゃまたヤバいのが来てしまったな。さて、なんとか奴の目をくぐり抜けてアイテム回収できたわ。だが気づかれたぞ。気をつけろよ霊夢。わかってるって。ならばこの変な音の銃を見舞いしてやるわ。いや待って、あいつ硬すぎでしょ。あそこが。さて、このバカはほっといて奴を倒す方法を考えないとな。でもあの謎の回、しまった池の中にあいつ入って。はぁ、面倒なところで倒されちゃったわ。おら、そこどきなさいよ。なに？なぜ生きてる？あんたには理解しがたいでしょうけど私たちはやられても復活できるのよ。は、信じられん。まあいい、また倒せばいい。必殺、ローリングキック。なんで足でやらねえんだよ。てかやばい上空にまで飛ばされた。あとあいつなんか。よし、なんとか死体のところまで来れた。見つからないように慎重に慎重に。それにしても攻撃はなんかふざけた感じに見えるけど、シンプルに強くて厄介だなあいつ。そういやストリートファイターにあれみたいな攻撃してくるやついなかったか？あれでしょ？全裸で回転しながら赤い竜巻起こしてくるやつ。ないけどいろいろとおかしい。普通にザンギエフって言えよ。誰それ？もういいわ。さあ、こっちは準備万端よ。覚悟しなさい。むむ、また来やがったか。瞬間に潰すブルーリンパー。わざ名がクソダサい。俺が考えた変化アンザサンムーンの方がよっぽどいいんじゃないか。お前も大概だ。てかちょっと待って、なんか急に夜になったんだけど。あいつ相変わらずこの攻撃厄介ね。でも距離取れたし結果オーライだな。いやあんま取れてないぞ。というかあいつ時間を操る能力も持ってたのね。でもモブを止めるわけでもなく時間帯を変えるだけ。よくわからんやつだな。はぁ、はぁ、本当にタフねあいつ。でも順調にダメージ稼げてるぞ。半径85センチがこの手の届く距離。今から振り回しますので離れていてください。タラララタラララ。いやあんたから近づいてるじゃないの。しかもなんか聞いたことのある歌だな。いやちょっと待って、あいつ部下召喚してきたんだけど。結構多彩な力持ってるなあいつ。あ、でも部下の方は大したことないわね。そこは不幸中の幸いだな。さあ、今度は盾も作ってきたわよ。これならそう簡単にはやられないはずよ。あっという間に削られそうだな。いや、ワンパンできない時点で大して削れないはずよ。必殺ローリングヘッドサンサン。わざ名変わってるじゃないか。いやちょっと待って、耐久値の減りがエグいんだけど。はぁ、はぁ、見失ったわ。一体どこにいるのかしら？うお、夜になった。うわ、そこにいたの？ってまたこの攻撃。あ、いやー。それでは、快適な空の旅をご堪能ください。最悪な堪能だな。はぁ、まだあいつ結構体力残ってるわね。このままじゃ倒しきる前に資源の消耗がやばいことになる。あの回転突撃の追尾性が異常すぎて避けようにも避けられないな。あれをどう対処するか。あ、そうだ霊夢、今から策を作れないか？え？俺にいい策がある。は？お前にあいつをどうにかできる策が思いつくのか？そうよ、どうせアホみたいな思考からゴミみたいなアイデアを出したポンコツみたいな策でしょ？ど偏見がすぎる。いいから早く作れ。わ、わかったわよ。急にどうしたんだお前？言われた通り作ってきたけど何に使うの？お、ちょうどいい場所があるな。霊夢、この辺りに5×5のサイズで柵を囲ってくれ。え？
ここでいいの？それじゃあ囲っておくわよ。ひとまず囲いはできたけど何に使うの？それよりもまずあいつをおびき寄せてくれないか？え？そんなことして大丈夫？俺を信じてくれ。何かあったら50万払ってもらうからね。金さんのかよ。俺今金欠だから勘弁してほしいんだが。てか、うわうわうわ、あいつがったー。あれ？どういうこと？どうしてこれを？こいつ、回転突撃してくるときにブロックを破壊してくる様子がなかったから、もしやと思ってひらめいたんだ。そしたらビンゴだった。へぇ、あんたにしてはナイスアイデアじゃない。お前たまに有能になるのなんなん。そう、卑怯だぞ。正々堂々と戦え。悪いけどこっちも暇じゃないのよ。それが嫌ならこれを突破してみなさい。ぐ、こしゃくんな。てかそれ以前になぜお前たちは生きている？何度も倒したはずなのに、一体何の能力を？あら？さっきも言ってたはずだけど聞いてなかった？私たちは死んでも生き返れる力があるのよ。は？なんだそれは？そんなチンコ能力をなぜ貴様らが？そ、おー。全然さっ越えられる様子がないな。は？は？こんなんだったらもっと鍛錬を積んでおくべきだった。ブロックを破壊できなくて敗北とかは情けなさすぎる。そ、もうどうにでもなれ。行け、お前たち。少しでも組織に貢献するんだ。うわ、ここに来て部下召喚か。あ、柵の中に召喚されるのは想定外だった。でも大丈夫よ。このくらいなら問題ないわ。さあ、覚悟しなさい。これで終わりよ。やったわ、ボスを倒せたわ。かなりの強敵だったな。俺の柵がことをうまく運んだな。柵だけにね。は？つまんな。それにしてもなんでこんなところにボス級がいたんだろう？わからんな。でもただ単にここにいるなんてそんな偶然はありえないはずだ。あ、そういえば、あいつ確か略奪者と一緒にいなかったか？そうね、略奪者は組織に属してるって話も聞いたし、それに加えていろんな奴らも属してるとも聞いたわ。しかも最後に組織に貢献する的なこと言っていたし、もしかしたらグルかもしれない。また組織絡みね。ひとまずこいつからいろいろ話を聞きましょう。あ、しまった。そういえば倒しちゃったんだわ。やっちまったな。ひとまず、村にいる略奪者の捕虜たちにボスのアイテムを見せていろいろ聞いてみるわ。ああ、そうした方が良さそうだな。アルカイックの気配が、消えた。ということはつまり、何者かに幹部が倒された。これは想定外の出来事っすね。さて、この後騒がしいことになりそうっすね。